いつも大変お世話になっております QCD 革新研究所の中村です。今回はここに示しましたように特許リサイクル対策研究会で進めてきた内容を紹介させていただきますが、よろしくお願いいたします。特許並びにリサイクル対策研究会の活動は1993年から約10年間程度の活動でした。幸いにも多くの企業がご参加いただき、ここに示しましたように多くの文献あるいは著書を発行し、産業界にお役立てできたということは人生として大変光栄な内容に思います。現在ここに紹介するという理由は、さらに地球環境問題が深刻化しているからです。そういう意味でさらなるブラッシュアップとともに、この内容を多くの企業でお使いいただけることを願う次第です。昨今地球温暖化の問題をはじめ、集中豪雨や竜巻、巨大な台風といった自然災害が増大しつつある状況です。その理由は、すでに成長の限界という本が出て、さらに限界を超えてという本がローマークラブから発刊されていますが、この状況が現実化してきたためです。地球温暖化に対しては COP 並びに14000等々の活動があるわけですが、経済を重視する中でものづくりそのものを変革するというために、今回の内容を見直してお使いいただけることを願う次第です。ものづくりに関する対策は一言でリサイクル対策という形でまとめられます。それはここにあるように、工場が生産するものが地球に影響を与えない対策をいかに図るかということが重点になるわけで、温暖化対策の根幹をなす問題をいかに対策すべきかということが企業に求められてきたわけです。ものづくりと雇用、経済発展の根幹をなす企業では多くの新技術の開発が必要です。ここにドローンとか AI の内容が出てますが、大きく違うのは、地球環境問題というのはここにあるように直線的にとにかく早急に対策をすべきという点が違います。ではこのような環境下で企業は何をすべきかということになるわけですが、経済産業省は 3R を提唱してきました。そこで研究会ではこれに検討を加えたわけですが、この内容をさらなる具体化のためにはここにある 8R が必要であるという結論に行き着きました。 8R の内容を具体的に展開するためには、ここに示した評価表と具体策の提示が必要です。では簡単に設計段階のソフト対策について紹介することにします。これはソフト対策のイメージです。中央にスマホの例がありますが、いろいろなものづくりが集約されて、しかも環境に優しい形になっています。このように製品開発段階でお客様の要求を満たし、しかも地球環境に優しいものづくりを図るということは極めて有効な例であり、今後の製品化にご参考に願いたい例というわけです。使用済み品の回収からリサイクルにあたっては、まず効果的な回収が必要です。そこでここに示した回収容易性評価技法を作りました。この表の使用方法と事例はシリーズの方でご覧願うことになるわけですが、要はマイナス影響の少ない方式を探索する手法です。回収した使用済み品を効果的にリサイクルしていくためには、分解容易性または破壊容易性、処理容易性といった一連の対策が必要になります。要は逆生産というわけですが、こういった内容についてもここに評価技法と事例の紹介を進めました。それによってここにあるようなイメージを具体化しようというのが、今回私ども研究会で行ってきた一連の研究内容です。